頃のことを聞かせて、どんなことでも覚えてるなら、思い出たちは末なく微笑む。その時君は何を思ってどこへ行こうとしてたのだろう。何かを信じて歩いてたのか。心は安らいでいたのでしょうか。希望の光を浴びていたでしょうか。街を流れる人に